ちゃんと言われちゃっていいか。穏やかかもしれない。気になる。で9分ぐらい、約10分ぐらい地下歩いて、今やっと地上。通ってる。綺麗。天気もいいしね。ハイキング日和ね、してる。綺麗。あれ素敵な別荘みたいな。違うか、ホテル。音羽山荘だって。春がずんずん歩いてます。めっちゃ綺麗。ああ、滝までね。危ないね。じゃあここから行こうってなってた。ね、だあの人たちめっちゃ山の装備してるもん。
1.0キロ、1キロか。ちょっとでも折れてさ、スカスカになっちゃってる。うん。でもあっちの奥は生い茂ってる。春。行こう。そんなことない、余裕だよ、春。春着いたよ。箕面の滝 2.8 キロハーフも歩きました。すごい。春おいで。はるちゃん、人好きですね。くんがたくさん歩いたけど、やっぱりてっぺんは寒くてブルブル震えてるから抱っこしてるよ。大丈夫？森は寒いね、はるちゃん。涼しいぐらい寒い。行きましょう。もうちょっと下に降りよう。ここからの景色もいいね。なんか古い街並みと森が一体期してます。まだ慣れてないか怖い？出る。上がって。よいしょよいしょ。楽しそうね。見てくれたこっち。はる待って。はる。人懐いですからもう。ね。帰られた。これどっちから帰れば？こっちから。こっちからでも帰れるんですか？はい、帰れます。じゃあ行こう。人が少ないからいいね、これ。人がいないからね。めっちゃいいわ。すぐです。春も話せるし。いけるこれ。行き止まりじゃん。あ、橋があるんだ。あ、橋。あれ。はい。おー、すごい。待って。階段危ないから行ってるか。気持ちいい。
おいで。すごいいい光がね、気持ちいいね。何度ぐらいなんだろう、ここ今。なんだよな。めっちゃいっちゃいよ。うん。今何月なのにね、11月だよ。11月半ばや。ありえん。ハイキング日和やしね。来たらパス。はい。行こう。降りてます。ドン。降りてます。学校タイムに入ります。OK なとこでよかった。助かったね、あれ。よかったね。まずらい。美味しそう。失礼いたします。ありがとうございます。またお帰りなさい。声かけてください。ありがとうございます。美味しかった。よかったね。おやつ食べたしな。歩いたしな。あれ。シェイク。ガーリー。おーい。